はい、おはようございます。おはようございます。今日はですね、四国に、向かっております。バス釣り旅ですね。西村先輩、バス釣り旅は好きですか？旅は本音で言ってください。あまり好きじゃないですけど。ああ、そうなんだ。ただ周りの人間が旅行好きな人が多かったんで、それについて行ってたみたいな感じ。ああ、旅やっぱ好き嫌いなんだ。あんまり本音で言ってください。本音は家でゴロゴロするのが。ああ、なるほどなるほど。一番好きです。あ、だからその旅先の空気とか味わってもしょうがないんじゃないか。そう、僕自粛生活ってみんなが今ストレス溜めてるじゃないですか。はいはい。僕全然ストレス溜まらないんですよ。あ、昔から自粛してたから。はい。なるほどなるほど。面白い方だな。そうです。結構面白い方だな。安全運転ね、これ80キロ規制なんで、左寄ってください。左、はい、80キロ規制でお願いします、はい。で、昨日私ですね、YouTuber 仲間、はい、初めて知り合った時、相手は中学1年生だった。はい、ね、はい。で、その子が今18歳になって、はい、働き始めたと。はい。で、初めて働くわけじゃないですか。はい。で、すごいストレスが溜まってると、うん。で、昨日その藤田三平さんっていうんですけど、うん、昨日電話をつなげてですね、はい、緊急生ライブ対談を行ったわけですよ。はい。で、1時間その会社の不満とかいろいろ聞いたんだけど、はい、あなたと言ってることがめちゃめちゃ似てて。あ、一緒ですか。ああ、で、俺思った、うん、同じタイプだね、石丸先生。石丸メイウェザー知ってますか？知ってますと。うん。あ、ありがとうございます。うん、知って、もちろん知ってますって言って、で、藤田三平君が言ったのはね、うん、会社で18歳入るじゃないですか。はい。そしたら先輩全員パーリーピーポーみたいで、はい、イエーイみたいな感じでこれで18歳ですよ、はい、新入社員で入ってすぐですよ、はい、いきなり飲め飲めって、いや僕18歳ですから飲めないですよっていうのに、歓迎れよっつって、で全員パーリーピーポーの25、6の先輩、うん、おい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 みたいな。ほんで飲んでベロベロになって、全裸になって、フルチになって大暴れですよ、うん、先輩が、うん。で、それを見てもうそういうのが嫌いな藤田三平さんは、はい、もう初日から吐き気。あ、こんな先輩嫌だと。わかるわかる気持ち俺ここでもしかしたら一生おらんといかんのみたいな。そう、なんか不安になるんよね、すごい。で、先輩が本当パーリーピーポー。ほいで今でも毎週のように飲み会に誘われると。毎週はきついね。で、全部断ってると、うん。そうしたらやっぱり先輩が、ねえ、お前付き合い悪いなっつって、ねえお前落ち着いとんなとか、うん。で、ね、三平君が仕事しようとしたら、先輩がチッチッと舌打ちされてね。ほいで藤田三平君がこうまだ入って、まだ4月に入社だから9月でしょまだ、うん。で、こうやって仕事しようとしたら、先輩がこうね、鉛筆で消しゴムでこう消してたんですよ、うん。それ藤田君が席に座ったら、藤田君が見えない後ろから消しゴムのカスを投げつけてきたり、うん、結局付き合いが悪いっつってね。あ、で藤田君はもうその飲み会がもう嫌で、うん、もう本当に嫌だと。で、もう我慢して飲み会行ったら、もうウェイウェイウェイ風俗行っていたとか、その女の話と風俗と自慢話で、同期の入社のこんなに18歳のやつは、そのパーリーピーポーにやっぱり嫌われたらやっていけないからさ、ちっちゃい会社だから、うん、先輩にそうついてってウェイって一緒にやってるわけ、うん。で、そうすれば可愛がられるんだけど、藤田くんそういうの大嫌いで、うん、もう本当に嫌で、うん。で、人生相談聞いたんです。あのね、うん、その気持ちはものすごい痛いほどわかる。あ、わかる。で、僕もどちらかというと、その容量がいい子いるやん、もう一人の18歳の、うんうん。そっちに近かったかな。最初僕も入った会社ってそういう人多かった。うん、それに合わせてた、僕も。あ、ウェイってやってみたい。そこまではちょっとやってないけど、でも、先輩にこう、ごまをするような、うん。もうちょっと社会行きましょう。はい。はい。はい。結構厳しいですね。はい、はい、はい。これ、撮影してる人、安全運転。はい。はい。僕もその、要領よくやろう、やろうと思って、はい、やってた方かな。嫌われたくなかったけど。あー、うん。そこで嫌われると、仕事に支障が出るのは間違いないんで。間違いないですね。うん、やっぱりね、気分よく仕事もしたいじゃないですか。はい。で、僕らの時は結構その仕事に入ったらもう一生そこで、うん、骨うずめないといけないっていうような感覚で仕事をやってたわけなんで、うん、だからやっぱり一生懸命気使ってましたね、僕は。あ、そうなんだ。うん。
うん、でも飲み会とかは基本は行ってた。初めは行ってた、ずっと行ってた。でも途中が嫌になったわけでしょ。いやでも行ってた。いやいや、でも大人になっていく、そういう飲み会とかは基本は避けとったって言っとった。それはね、うん、もう35ぐらいになってからかな。ああ、もういい加減に、うん、その先輩のくだらない一番話を我慢して聞くのにくだらねえと思い始めた。そう、それとその会社の中で自分の地位が確立、うん、ああだからまあたから、そこまでまあ十何年いれば、そうだからまあそんな後輩もおるし、後輩もいるし、先輩ももう自分のことを分かってくれてるし、ああ人間関係が構築されてね。そうそうそう、なるほど。そうなれば少々飲み会僕行きたくないですって言っても、ああじゃあお前石丸はいいわって。ああ飲み会苦手だから。そうそう、あなるほど。あと年を取ればおっさんたちも、あおっさんっていうかその人たちも、はい、あのどっちかっていうとそういうのあんまり行かなくなる。ああそうなのかな。多分ね、先輩とかがまだ25、30とかやったら、うん、まだイケイケだけど、あ そ, うその人たちももうね35、40ぐらいになってくると、うん、だんだんとこう落ち着いてくる。あそうか、時間が経てば。まあちょっと話戻りますけど、はい、やっぱ旅のダメ、どこがダメかちょっと教えていただけると。あ、ま、旅ですか。番組的には盛り上がるんですけどあなた、いやもうこれはね嘘言わなくていいですよ、うん、旅とかに行くことがいかにくだらないことか、もし言っていただけるならいいかなと。いやいや、くだらないとは思いません。くだらないとは思わないけど、まあ、あくまで個人の感想ですからね、うん、個人の感想で言えば、うん、確かに道中僕車酔いすごくしてたんですよ、小さい時、うん、車、船、うん、飛行機、新幹線。あ、まず旅が嫌いになる一つあるね、そこに全部酔ってた。なるほど。ですよ、うん、車酔いね、うん、だからまず旅行って聞いた時に嫌なイメージが、またゲロ吐きに行かんといかんっていうのが。なるほど、うん、たったね20キロ30キロの山道を走っただけで、うん、すぐ気分が悪くなって車止めてもらって、うん、よく吐いてた、うん、っていうのが始まりかな。あでやっぱりその家で部屋の中でゆっくりしてた方が、そう、あの落ち着くじゃないかと。そう、なるほど。だから旅には出るなということですね。うん、でもその、あの場所場所に行った思い出っていうのはやっぱりすごくありますよ。なるほど、なるほど。楽しかった思い出っていうのは、うん、まあまあ骨でいいですよ、しますか。骨でもっと骨でいいですよ。今カメラを使ってね、普段と違う感じで喋ってるの。いやいやいや、あ、分かりました、分かりました。じゃあ石丸さん、そのバーベキューのダメなとこ教えてください。もうこれはいいですよ、あの僕は全然認めてる。だってバーベキューが嫌いっていう人がいても、うん、ああそういう人もいるよねって、もう100種類の思想があって俺全然いいから、うん、石丸さんがいかにバーベキューがダメかっていう普段おっしゃってることを今日聞きたいんです。まずは準備。はい。で役割分担が最初にできてないから、はい、だいたいバーベキューってみんなで勢いでやりましょう、はい、じゃないですか、はい、役割分担ができてないから誰が何をしていいのか、はい、あ失敗したらもういけない、うん、まずそういうなんか変な迷いが自分の中で、はい、あるかな。それからありますかね。それであと、まあ、潔癖症なところもあるんで、はい、それちゃんと水で洗っとかないと、うん、なんか、あ、だからあるんじゃないか、いい加減のやつが、うぃだろうっつって鼻くそじったら、でもキュウリとか肉とかビャーって、そうそう、でそれを汚いんじゃないかって、まず意識がね、うん、そう、もうなんかめちゃくちゃ入れる人とかもおるじゃないですか、バーベキューって、おるね、うん、そう、そういうのと、あと生焼けで食べてしもて、お腹が当たったり、体調崩したりとか、ろくなことがないですね、それは。バイキンは感染するわね、腹は崩すわ、段取りは悪いわ、で片付けも結構大変、うん、うん、そうだよね。で中にやっぱりやらない人も、あでそれ見て腹立つし、まあ腹立つっていうか、要するに食べるだけ食べて何もやらん人もおる、まあ結局自分の役割かみたいな。あでそれ、なるほど、新しい視点ですね。そう、僕もあのあれですよ、昔からバーベキューとかそういうのも参加してましたけど、うん、いや結局なんやろ、ぼーっと見るとか、なんかやる人がいっぱいいるときは自分が手持ちぶさ、うん、でやらない人が多いときは自分が片付ける役、なるほど、準備して片付ける役、要するにいいイメージがないということですね。そう
もでもね、あの以前勤めとった会社なんか、うん、もうバーベキューやろうやろうって上、ね、上の人や後輩や言うけど、うん、結局中間の僕がなんか全部段取りして物を集めてっていうのをよくやってましたね。で、まあちょっとだからバーベキューイコールあんまりいい印象がまずないという、うん、これは全然ね、俺だからアウトドアを押し付ける人が間違ってるんですよ。だから俺がアウトドア好きだから、なんでお前アウトドア苦手なんだっていうのは価値観の押し付けで、アウトドア好きな人は俺3割だと思う。で、7割引いたらそうでもないんですよ。だから100人引いたら、俺の予想だと3割がアウトドアめっちゃ好きで、ワイワイガヤガヤ大好き。俺7割方アウトドアなんか嫌いなんだと思う。でも YouTube 数字的にはさ、キャンプが伸びたり、そのマニアックな世界だからさ、アウトドア自分で山登りするよ、一人でね、なんか車中泊するよって、そんな好きなの3割よ。そのマニアが見とって数字が伸びるだけで、7割方の人アウトドアなんか興味ないですよね。ね、うん、多いよね。そうそうそう、だからそれあなた普通のこと言ってる。そうで、ただね、それでも、うん、僕結構番組とか見るのは好きなんですよ。あ、見るのは好き。なぜかって言ったら、うん、そういうきちっとしたプロの人、うん、とやるのならすごく好きなんですよ。なるほどなるほど。だからプロのアウトドアの料理の専門家が、うん、最高の料理を、そう、ほんでちゃんとお前のあの持ち場はこれだぞって言って、うん、それを体験させてくれるっていうのだったら、なるほど、好き。けど結局みんないい加減じゃないですか。それ素人の後から素人がもう下かぶってやるからね、そこで。特に僕が思い出であるのは、あのボーイスカウトを経験してた先輩がいたんですけど、もう高校生ぐらいまでやってたっていうのが、うん、ボーイスカウトね、うん、その人とやった時は楽しかった。あれですからね、私もあの実はカブスカウト出身ですからね。え、そうなんですか。カブスカウトだ、カブスカウトだって、あれはアメリカの宗教団体、はい、いわゆるそのオリエンテーションとか、はい、私もう本当にもうボーイスカウトです。だから僕はもう幼稚園児のとか頃から行ってたからね、会合に。だから山の中にポーンと一人捨てられて、サバイバルですよ、毎日。サバイバル、サバイバル、そして飯盒炊飯ですよ。小学校2年生から。もう自炊ですよ。まあいいですね、いいよ、どうぞ。いやいや、いや、すごいですね、高橋さん。まあ、すごいって言っても、あの、そんな経験があったんですか。そうですよ、ボーイスカウトですよ。でも、ボーイスカウトは行ってない。小学校3年生、要するに幼稚園の5歳から、小学校3年生まで何かの間違いでボーイスカウトみたいなとこに入らされて4年4、5年よ、うん、で小4ぐらいで辞めとる。あ、まあね、みんなでも大体小学校の時辞める人多いよね。いや、なんか町内会の3分の1ぐらいが入っちゃったのよ。なんか洗脳受けちゃって、町内会が。で、俺もその幼稚園ぐらいの頃、多分親が騙されたんだろうね。まあ騙されたっていうか、あのカブスカウトとか ああいうのは、まあなんていうのかな、レクリエーションみたいな。あ、でも僕らの時って結構入っとった人おったよ。そうそうそう、流行ったね、あの時期。今は少ないけどね。そうそう、俺も 3,4 年だから行った記憶がかすかにあるけどね。そう、うん、だけどね、そういうね、あの熟練もね、バーベキューとかするにしても、うん、そういったプロの人とやれば、うん、僕楽しいと思う。なるほどね、わかりました、うん、はい、じゃあ次島野先輩、いかにやっぱ釣りのダメなとこ教えてもらったら嬉しいかな。いや、これ全然いいです。あのね、僕釣り好きばっかりで YouTube で話相手してるんですけど、それは釣りが苦手って人がいて、なんでいけないんだって説教してるわけですよ。はい。だから好きな人は好きでいいし、はい、苦手な人は苦手でいいじゃないか。はい。で、そうでしょ。なんで釣りを好きにならなかったね。だから俺がゴルフが苦手なのよ。でもゴルフやれやる、ゴルフやれって言われたら俺困るから、苦手で嫌なイメージがあるゴルフ。はい、うん、だからその釣りが苦手な石丸さんから、いかに釣りがダメか、まずね、いろんな観点から、うん、見るとですね、うん、ちょっと路線外れるかもしれないんですけど、はい、僕パチンコが今はやってないんですけど、うん、好きだったんですよ、すごく、うん、でそのパチンコの大当たりを、うん、知ってしまったおかげで、釣りの当たりをがちょっと面白いから、あんまり面白くなくなったっていうか、うん、小さい時に確かにサビキっていうんですかね、うん、あの釣りをやってたんですけど、その時はすごく楽しかったイメージが、うん、
すごくあったんですけど、パチンコをねなんかやりだしてから魚を釣った時の感覚とパチンコで大当たりした感覚って僕ちょっと微妙に似てると思うんですよ。なるほど。それがパチンコの方がどうしても勝ってしまって、うん、でも子供の頃からもともと釣りなんて2年に1回やるレベルでしょ。まあ1年に 2,3 回ぐらいでしょってことで。ああでしょ。だからまあもともとそんなに釣りも興味もなくやったらわざわざね、僕の友達の H 君って人が言うんですよ、はい、お前バカかと、このね寒い時に雨降っとる時にカッパ見て釣りしとるってバカじゃないのと。でもうだから釣りやらない人から見たら、はい、雨が暑い時に一日フラフラになって釣りするとかやっぱり滑稽に見えるんでしょうね。まあね、でも何でもハマったらやっぱりまあやりたくなるけど、やりたくなるっていうのはあるんで、うん、僕も昔麻雀覚えたての頃は、うん、麻雀がしたくて、うん、授業中に手が震えてたんですよ。麻雀中毒で、麻雀中毒でもう手が、うん、したくてもう手が震えてくる。初めて僕ドーパミン出ちゃった、ドーパミンが出とったあの時、うんうん、まあ釣りも一緒ですよ。だからドーパミン出ちゃうと、うん、もうやりたくてしょうがない。そう、うん、まあでもやっぱり汚れちゃうもんね。釣りは僕準備に時間がかかるじゃないですか、うん、でその例えば藻に引っかかったり岩に引っかかったりとかして釣り糸が切れたらね、うん、またなんか結び直したりとか、うん、ね、無駄な作業。そう、ほんで、うん、せっかく高く買ったルアーなんかもロストしちゃって、そう、あんななんかもったいないんじゃないかって。なるほどなるほど。ほんで釣り行ったらガソリン代はかかるわ、船代はかかるわ、だったら家にいた方がいいんじゃないかと。そう、スーパーで魚買って食べて、なるほど、釣った気になった、その YouTube とかテレビでフィッシングのシーン見ればいいじゃないかと。そう、なるほどなるほどっていう風にな人も僕多いと思うんですよ。確かにね、だからアウトドア好きな人たちも異常な人が多いからね。あれ僕ね、もっとね釣りが簡単にできるような仕組みになれば、その糸なんかも切れてもすぐにピュッとなんかボタン一つでまたセットされるみたいな感じなことになればちょっと僕増えると思うけど。そうだね。あとまた釣り好きっていうのは偏屈なやつがまた多いんですよ。性格のひねたね、自分だけの世界とかで一緒やでお前って多いんですよ。僕なんかいつもライブで対談してるんでね、もう自分も偏屈な人間なんで、だから釣りやるんですけど、やるっつっても俺はまあ1ヶ月に 4,5 回かな。はい。好きな人はもう出勤前に行ったりするから、ハマってる人はね。だからただ釣り好きってやっぱ偏屈な人がすごく多くて、まあ結局なんていうのかな、自分の世界、自分だけのフィールド、はい、だから俺は特別な存在だぞって思いたがる、その自己承認欲求強めな、自己愛の強い方が結構やられてると。それはね、うん、僕の先輩も言おった。ああそうだ。僕は釣りする人ってすごく、うん、アウトドアが好きで、はい、ですごく純粋な人が多いんじゃないかなってずっと思ってたんですけど、はい、僕の釣り好きな先輩が、はい、言ってた話ではそうじゃないぞお前って締まる。なるほど。案外釣り好きは、うん、おかしなやつ多いぞって。偏屈おじさんで承認欲求の塊、うん、はい。でやっぱり魚との その知恵比べなんで、うんうん、案外いろいろとこう、うん、なんか言い方をちょっと悪いかもしれんけど、うん、こう汚いやつが多いぞって。なるほど。なんかその人は言っとった。薄汚い人間が増えてる、うん、僕は釣りの人間っていうのもそんなに知らないんで、うん、まあいる、さまざまな人がいますよ。ただやっぱり釣りが好きな人は、うん、僕は、まあ、僕も含めてね、うん、まあ偏屈であっても、まあ、俺はいいんじゃないかと思ってるからいいんだけど、実際正直そうですよ、うん、偏屈おじさんが多くて、やっぱ譲り合いの精神がない人が多いね。ここは俺の場所だから来るなとか。ああなるほどね。そういうなんていうんですか、自分本位な方が結構多くて、うん、まあだから結構、まあ、みんながみんなじゃないと思う。もちろんもちろん全員じゃないですけど、割合的にね、その自分の価値観を押し付けたがるような多様性を認められない、なんでお前釣り嫌いなんだっつっていきなり絡んできちゃうようなね、
困った人が多いんですよ。あとでもね、釣り好きな人でも僕よおすそ分けで、うん、あのよくね、なんか小さい時近所のおじさんとかが持ってきてくれよった。 あれね、違います、自慢です。あ、自慢ですか。はい、誤解です。あ、そうです。僕もね、よくあのやられてました、そういうの。あのちょっと船釣り行ってきたもんだよ。こんだけ釣れたもんで、ね、その超過自慢でおすそ分けです。あ、はい、そういうのも入ってるって。もちろん7割方自分の、俺は結構やるだろみたいな。そんなもう船釣りなんかあんなもん、うんみたいなね。そんなに別に腕もクソもないんですけど、俺はお父さん結構釣ってきたわよお母さんみたいな。だからお父さんは子供の前でやっぱりそのどうだみたいな、やっぱ見せないといけないから、超過もしょぼいとダメなわけですよ。それを見せつけるために近所の人にも、俺は釣りがうまいんだぞってことを見せつけるために配ってたんですよ。なるほど。うちの親も配ってたんだから、船釣り行ってきたっつって、船、魚いっぱい釣っていてね、近所にこれっつって、あれ自慢なんですよ。まあ、エゴです。ただね、でも僕そういう自慢はいいと思う。相手にもこう、うん、分け与えとるわけだから。いや、でも最近の奥さんたちはそういう魚とかも持ってくると逆に迷惑って。え、あ、そうなんです。その菊池さんの奥さんにも散々怒られましたよ、うん、前メバル釣り行ってね、はい、メバルを100匹以上釣って。あ、すごいですね。で、菊池さんの奥さんがね、うん、菊池が持って帰るって言ったの、はい、そしたら絶対持って帰って食うの、なんで私が調理せないかのと散々怒られて、ほんでしょうがねえからっつって、もう釣ったメバルをだよ、はい、わざわざ5000円も金払って板前さんにこの3枚におろしてもらって、やってもらってこれで持って帰ったんだから。だからぐらい今時の若い女性は、若い今の30代40代もそうなんだけど、料理が嫌いって方が増えてね、社会問題になってるんですよ。まあでもね、その奥様方も、うん、手が臭くなるっていうのが理由なんだって。いや、これはね、それはやっぱり社会に進出してきとるわけやん、女性たち。うんうんうん、まあ、大体今の人、女のね、30代、40代の人で、パートは、いや、アルバイトぐらいはやりよるわけやん、もう、うんうん、あの専業主婦っていうのがいないじゃないですか、うん、今、うんうん。だから、まあ、そうなるのも致し方ないかなとは思いますけどね。まあね、ただ、その、なんで魚やらないのっていうと、うん、あのやっぱ生臭くなるっていうのが、内臓とか気持ち悪いでしょ。だから俺は、うん、もうそれはただ俺は料理はやってほしいなと思うけどね、個人的には。専業主婦やったら僕もいいと思うけど、いや、働いててもまあまあ魚さばくぐらいはやった方がいいんじゃないかなと思う。まあね、本当にできる子しか今は、うん、なかなかいないんじゃないかね、そういう。どうなんだろうね。いや、だんだんとも みんなちょっと少なくなってきたと思うよ、そういうの。西村さん、じゃああともう 2,3 個釣りのダメなとこちょっと言ってもらって、今回そういう、今から僕釣り、僕は全然多様性認めますよ。あ、そうですか。そうだって釣りが嫌いな人が7割なんだから。あのね、みんなうちのチャンネル釣り好きばっかなんだけど、はい、釣り好きって日本人口の2割3割なのよ。でバス釣りやってるなんか 0.1% なのよ、はい、ね、パーセンテージで僕数学なんでやるんだけど、だから結局7割方の人が釣り嫌いなんだから。うん、なんで釣り行かないからなって、あのわざわざね出かけて、まあ、スーパーで買ってきたいじゃん、食べたら美味しいっつって。そう、しかもね、うん、あの月から金曜日まで、うん、学校の人はね、うん、学生やったら学校行って、うん、社会人やったら働いて、うん、なんで土日釣りに行かないといけないのって。そう、で、また疲れたまま仕事行かないといけないのって。そう、月曜日わざわざね、うん、釣り行ってんで、釣ってどうするんだっつって、バスなんて、ね、で、僕はよく言われるのは、僕はバス釣りやるんですけど、あの高橋さん、あのバスなんか釣っても意味なくねえんすかっつって食べりに魚釣ってってくだらねえっつって散々言われたんですよ。まあだからそれはその人から見たらバス釣りなんてそう思ってしまうんでしょうね。まあまあね、うん、僕は全然腹も立たずに、あの、ああそういう人もいるよねって。だからその人は俺のこと、そのバス釣り行ってるやつが、あの頭がおかしい、だってよく考えてみてくださいとね。食べれねえ魚をわざわざ金払って船まで借りてだよ、一日真夏に炎天下暑い暑い一日おってフラフラになって、で食べれねえ魚釣ってどうするんですかって言われて、まあ、そう感じる人がだから7割なんだよね、うん、さっきも高橋さんが言ってた、うん、承認欲求が強い人ほどやるんじゃないかな。そうだよね、やっぱりバス、そう、こんな大きいバス釣った、うん、
俺はこんなのこうやったんだぞっていうのを、そうそうそう、みんなに見てもらいたい、自分の中で自分をそうこう高めたいっていうような、だから自己愛の強いやつが釣りやるんですよ、うん、で僕もまあ僕もだからそうなんですよ、だいたい YouTube に動画投稿し始めようなんていうその下世話なやつはさ、うん、もう自己愛が強くて俺の話を聞け、うん、俺がすごいんだ、うん、で人前に立ついやらしい性格つなんですよ、その謙虚さのない、だからろくでもないやつしか YouTube に動画投稿してない、いやそうじゃないと思うけど、違う、あ本当、うん、やっぱりなんか自分のこういうのを広めたいとか、うんうん、あの世間でこう言われとることは違うんじゃないかって、なるほどなるほど、言いたいっていう人も中にはいると思うけど、うん、ただ俺の知ってる YouTuber、 まあ俺今ね、あのチャンネル登録いろいろしてるわ、はい、500人ぐらいしとるわ、はい、全部ナルシストよ、ナルシストですか、うん、もうナルシストでないとそんな発言出てこないもん、で謙虚なふりしてるやつもおるのよ、はい、皆さんどうもどうもなんですね、でも言っとることは結局自分のてめえの栄光を広めとるだけ、うん、だから俺と何ら変わらない、どうしようもない人間のことです、違う、まあ、ね、いやいやどうしようもないっていうか、いや僕はそれは思わないですけど、あ本当、俺がやっぱりひねくれてる、うん、あなるほどなるほど、まあ釣り好きだからね、俺ひねくれてるんだ、性格が、いや釣り好きもみんなそうじゃないけど、ああそうかそうか、うん、でも僕が生きよった近所の散髪屋のおっさんは釣り好きやったけど、うん、あのすごくいい人でしたよ、あーそうなの、なるほどね、あの話もよく振ってきてくれて、なるほどなるほど、だから、うん、一概にはやっぱ言えないですね、そんな一概はないと思うけど、うん、人それぞれでね、そういう割合が多いっていう、うん、なるほど、ね、だけじゃないかな、まあということでね、今回の釣り旅ね、まあその釣りが嫌いな人の方が多いんだから、あの釣り人は押し付けるなってことですね、まあ一つ言えば、うん、あのピクピク感、うん、あの魚がこうかかったあのピクピク感がすぐに、うん、なんていうかな、あのすぐもうまた飽きるけど、うん、あの15分に1回ぐらい来てたら、うん、もっと好きな人多いと思う、なるほどね、あー、です、ということで今回の釣り旅ね、またちょっとご飯も食べたり、うん、あれ途中でなんか食べる、あまあラーメンぐらい行こうか、はい、はい、結構来ました、大阪は吹田市行きました、いいですよねサービスエリア、はい、エネルギーフリーエネオスがあってサービスエリアはやっぱり大好きですよ自分も、はい、あそこですね、吹田と書いてます、ドーンと吹田市のサービスエリアにやってきました、島田さん何食べる、もう看板があったんですけど、うん、最近カレーにハマってるんですよ、うん、いやどれも美味しそう、どれがいい、冷やし、俺冷やし醤油ラーメン食べようかな、あなんかコンビニとかでも冷やしラーメンってよく売っとるよね、これは美味しそうだ、どれにしようかな、お腹すいた定食も美味しそう、牛バラ豚汁定食、これやばくない、僕は冷やし醤油ラーメンととろろを頼みました、石丸先輩は焼きそば豚汁定食、さあもうそろそろできるかな、さあとろろ単品来ました、石丸さん何食べますか、結局ねこれはうまそうだな、話したから食べて食べてどうぞ、さっき僕ラーメンなんでもうちょっと、いやこれはちょっと人の見るだけでよだれてるな、めちゃめちゃうまそうなんだけど、どうぞ、うん、ちょっとね、僕箸使いがあんまり良くなくて、じゃあ行きます、どうぞ、どう、うん、美味しい、焼きたてなんかな、これ分かんない、レンジしないでチンしたんだよ、あ、レンジかもしれない、だって、そんな早くない、頼んで5分できたでしょ、うん、それ焼けとるサバをチンでもう一回温めたやったんかな、でも味は一緒でしょ、一緒、これなかなか取りにくいな、うん、そうだね、うん、すごいね、その海苔すごいよ、すいたすいた、お腹がすいた、すごいね、すいたラーメンです、これ何が書いてあるんだろう、大丈夫なのかな、うん、冷やしラーメン美味しい、めちゃめちゃ美味しい、肉もうまい、でもサバには負けるかも、いやいいですね、この冷やしラーメンのタレを、
よ。スイタの海苔。これなんでこれ食べれるんかなこれ。なんでできてん。白いんだけど。やばいですわ。とろろかけちゃって、わさびとろろ冷やしラーメン。ラーメンといえばね、シナ地区ですよ。これ何か分かるじゃないですか、シナ地区。メンマ。これタケノコでしょ。なんかな。じゃないの、シナが地区でしょ、だって。あ、そうか、タケノコじゃないこれ、わかんないけど。シナ地区って何かできてるの。まあ言われてみればタケノコ。タケノコ、ね、タケノコかなこれ、わかんない。やっぱ旅はいいよね。俺コーヒーいただきます。はい、石原さん、まあよく喋ったね、あの喋りっぱなしで。はい、僕もちょっと、あ、これ何ですか、ここの橋は。これ大鳴門橋です。あ、大鳴門橋、大鳴門橋じゃない。これは大鳴門、あのね、これはうちの親がね、はい、これ当時徳島住んでって、はい、大鳴門橋、大鳴門橋言うの。おうおう、もう俺学校行って大鳴門橋言ったら、はい、笑われた記憶がある。大鳴門橋だね。よね。うん。やっぱ県外、俺も元々の徳島民じゃないからさ、10歳から徳島なのよ俺、はい、10歳から5年間か徳島におって、はい、それで阿波踊りも俺踊れるんだよ。あ、本当に。それだって徳島の小学校全員阿波踊り、阿波踊りだよ。あ、そうか。運動会とかだから1ヶ月前から練習では阿波踊り。ああ、で うまいと先生に褒められる。あ、そうか、うん、俺も野球拳踊りとかやったんと一緒か。そうやで、で、女の子なんかブルマ発覚せられてさ、今ではありえない。何やこのブルマって、黒のね、うん、踊れ言われて踊らされてんな、これとんでもない話。そうや、そんな世の中やったんや。そしたらまた言われた、高橋さんそんな頼りないブレブレでどうするんですかと、メイウェザーに言われたら帰る、そんな芯のないあなたがダメなんですよ。あ、なるほど。とかいろんな意見言われて、まあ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 ね。ああ、けど俺、僕はヤモンにしてとは言ってないよ。いや、ヤモンは俺が考えてただその解明のきっかけにもなったの。ああ、僕はね、その画数で魚神がガン、の魚と紳士の高橋の組み合わせが傲慢で高慢で偉そうでろくな人間にならないと5、6回俺言われたから、それが頭にあったの。ああ、どっかにあって、その中で俺ツイキャスに最近趣味で見ず知らずの人と喋るってことしてんの。で、はじめましてって、私48歳で独身で、あの友達がいないんで友達になってくださいって言うわけよ。で、その時に毎回言われるの、生きる伝説高橋何ですかって毎回言われたの。5、6回言われて、なんで魚神って読めないんだと。で、あ、これは漢字だから読めないんだなと。一般の人は生きる伝説高橋まで読めるんだよ、魚神が読めないの。行まではわかるよね、大体。そうそう、その後が何ですかって言われるから、あ、これはわかりやすくしないといけないな、しかも画数も悪いしと、そういうことなんです。なるほど。そしたらでもだいぶ石丸メイウェザーは本当ろくでもないこと言いやがったりってあのだいぶコメントアンチがついとったで魚神さんの優しさに甘えてメイウェザーは増長しとる言うて、そうやろ言って。なるほど、うん、そっち、そうですな。石原さんは、画数画数って言ってるけど、なんか変な新興宗教に騙されてるんじゃないですかとかね。そんなコメントをもらいながら、最後は自分を上げにしといた。まあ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 、メイウェザーも別に悪意があって、言っとるわけじゃないでって。良かれと思ってね、その画数を変えて、それで良くなるんじゃないかって意味で言ってくれとんやでと。そうそう、ちょっと伸び悩んどるけん。そうそうそう。紹介する。瞑想中で。そしたら視聴者は納得しとったよ。あ、そういうことかと、うん、そのメイウェザーをそのコメントで叩いたやつも、ろくでもないですね、メイウェザーって。大体石丸メイウェザーって名前もどうかと思うけど。まあ、でもね、俺ちょっと今ね、画数をこの前までこだわっていろいろ勉強しよったけど、今なんかもうブームが過ぎ去った。
だって画数だけで決まるわけないじゃん。あくまで原価付きよ。まあそうあのお守りカウントしてるよね。そうそう 100% それじゃないよ。 100% ってでもね調べよったら結構あっとんよねあれ。ああそうなんだ。 なんか人の性格とかそういうのがもう画数で決まっとんじゃないかなっていうぐらい。ああそうか。でも話ちょっと変えていい？はい。やっぱでもさ徳島とか松山名古屋もいい人が多いよね。急に何を言い出す。いやいや今冷静にさっきさ言ったけどよう考えたらやっぱり人柄がいい人多いわ。四国も名古屋もね。いやほんとね、うん、まあ 50% 60% ぐらいの人は、うん、いいし、まあ人間的にはいやいやもう9割いいですよ。いやそのね 40% に、うん、その波があるかな。そうですか。俺僕はもう 98% みんないい人でね。そら 1% 2% は犯罪者もいたりさ。あ犯罪者レベルはね犯罪者がいたりさ、うん、人に嫌がらせしたりする人も 1% 2% はいるけど嫌がらせする人はまあまあおるで。そう俺はもうそんな人はいないと思ってて、うん、98% の人はもうみんないい人で人柄がいいんだよ。中では100人に1人か2人はねその人を嫌がらせしたり犯罪したりっていう人も少数ながらいるよと。10人に1人ぐらいは嫌がらせする人おると思う俺。そうかな、うん、どこに行ってもそうかな、うん俺は100人に1人ぐらいみんないい人やで。いやいやそんなもんじゃない、ね、そうかな。あと自分勝手な人がやっぱり2割ぐらい。そうあんまりそのこと考えない。そんなにおる？おるおる2割ぐらいおるよ自分勝手な人で。あそうかな。あの人のこと一切興味なくて、うん、自分のことさえできたらいいっていう人はやっぱり2割ぐらいは。あそうか。おるよそういう人。まあねそうまあねでもそういう人でも A 面はあるけどね。いろいろそうですよ。いろんなあの人がいい人でもすごく悪い面もあるし、あの長所と短所ってありますから、うん、長所と短所でね、うん、そうそうある子だったら人がいい人が嫌いなっていう人もおるもん。ああだから善人ぶったら言ってね。そうそう、あなんか本当の自分は出してないとか言って あの、うんこの間ね、俺のツイキャス見とったら某そのラジオ配信してる人が見とったわ。人の悪口ばっかり言う人なのよ。朝から晩までそのライブの内容がさ人の悪口ばっかり言ってんだよ。あの人はダメだこの人はダメだって人の文句で笑い物にして、でその人が言うとった。私ね人の悪口言わない人嫌いなんだって。ああ面白くないじゃないそういう人って。だからもうそういう人の悪口を言うのが好きな人種も。菊池さんもそうです。菊池さんもあの人の悪口が一番楽しいって。あのね悪口ってね、うん、そん時言ったらまあまあ楽しいかもしれんけど、うん、後で言ってなんか後悔することが多いよね。そういう人の悪口って、うん、言ってダメですよね、うん、あんまり、うん、トータル的に見たらあんまり良くないよね。だから僕もあれですよ人の悪口大好物なんですけど、もう20年言ったことないです。悪口。はい。ああまあ確かに昔よりか減っとるよね。何が？高橋さん。いや悪口言ってないもん。たまには言うよ。まあ人は。ほぼ言ってないよ。いやねなんかあんま動画の中でもさ、うん、毎回その言っとるのも演技やで。確かにあんまり人を落とすようなことはせんよね。しないよ。井原さん、はい、さっき大鳴門橋やで絶叫しとったのはさ大鳴門橋。大鳴門橋じゃなくてさあれは違う橋やった。今から大鳴門橋やんこれ。あさっきの淡路明石海峡大橋。うん俺は大鳴門橋大鳴門橋かと思うんだよね、違った あっちやあれあれみんな大鳴門橋だよ。えあんなに距離少ない。大鳴門橋大きいですよ。ものすごい大きいですよ。だって瀬戸橋ができる前は日本一だったんだから。ああそうか。瀬戸橋ができてまあダメだけど今から徳島ですよ。とうとう徳島か。西村さん徳島の名物何ですか。うわ何やったっけ。芋すだちですよ。すだちと青鳥。ああそうや、うん、あの俺一回アホ鶏の刺身食べた時感動した。うまかった。美味しかった。そこすごい新鮮だったしてくれて。アホ鶏の刺身。鶏の徳島の鶏の刺身。鶏の刺身でスダチかけてかけたと思う。あの、うん、
そこの人が確か徳島出身で、うん、でスナックかなんかしよったんやけど、うん、そういうのもちょっと出してて、なるほど、うん、もう取れたて新鮮じゃないと出せれんって言ったの。そうなんですよ、うん、あと徳島のこのナルトの渦潮、うん、あれなんで渦巻いてるか知ってますか。何やったっけ。やっぱ地形変化です。地形がこうなってるから渦巻くんですけど、あそこでいろんな魚がねいるから、あそこで釣りしたらめちゃめちゃ釣れるっていう。なんかこう鍛えられた魚が多そうやね、うん、そうそうそう、波が多いからね。で僕も小学校の頃から徳島の海で海釣りしてて、もうすごい釣れますよ。坊主なんかない。もう結構子供が投げてるだけでなんだかんだ釣れる。釣れる釣れる釣れる。そうやね、確かに本州の方が厳しい感じがする。名古屋の名古屋港が釣れなくてね。皆さんこれ大鳴門橋すごいでしょ。あの橋、立島島だな。あれあそこで釣りせないかんや、あの島であそこで、あそこで、あそこの、うわ、渦潮渦潮、ナルトの渦潮。僕小学校5年生の頃あのフェリーに乗ってね、はい、ナルトの渦潮見に行ったことある。目の前で見れるんだよ。あ、そういう回遊の旅みたいなのが。そうだから船があるのよ。でナルトの渦潮観光でものすごい入ったらもう引き込まれちゃうから。あったあった。俺その砂着き場見たことがある、うん、ある、あるある。渦潮観光ツアーですよ。あれ結構町の方になんか乗り場があったと思う。そうです、そうです。ナルト寿司あれうまいんだよ。あそこナルトはうまいんだよ本当に。でもね、もう徳島って聞いたら俺もう池田高校まず思い出すよ。あ、まあ、徳島はいいとこだからね。あの松山で前船釣りメバル釣りしたじゃないですか。で漁師さんといろいろ話したんだけど、その漁師さんが言うには松山の魚はうまいけどよそ行ったら食えへんと。どう思います？それはもう固定概念、固定観念。あのおじいさんが勘違いしとった。あのおじいさん面白いから、宇和島の魚はもう絶対まずくて食えんで、脂臭くてって。それで東京とか名古屋なんかわしも住んどったんやけど、あんなもん魚が腐って食えんね、松山の魚以外は食えんっつって。そんなことないよね。いや、やばいね。いや、年取った人ってね、うん、なんかこうだっていう一つ思い込んだら、うん、もうそれを貫くんよね、ずっと。なるほど。なんか、後になって、うん、美味しいもん食べたとしても、うん、絶対覆さんのよ、それを。なるほど。もう自分とこが一番。自分とこ一番だね。もう一番。でもやっぱ地元愛なんてそうなんじゃない、うん、やっぱ愛媛住んでる人はさ、愛媛一番で、名古屋住んでる人は名古屋一番よ、うん、あ、今回の旅もですね、はい、今来ました徳島ですね。はい、阿波踊りです。はい、ほんとね、同じアホなら踊らない、ソンソンって言って。飯丸さん、あのね、徳島県民が生み出した名言知ってます？名言、徳島、あ、同じアホなら踊らぬな、ソンソン、阿波踊りですよ。だから一回きりの人生で恥ずかしいとか、はい、これはダメだとか顔出ししたくないとか言ってんじゃないって。みんな同じアホなんだから、はい、さらけ出して1年に1回や2回はドーンと、同じアホなら踊らぬな、ソンソンと、ソンなんだよと。だからもっと前向きに生きるよっていう徳島県民の名言、阿波踊りですよ。はい、はい、結構長かったですね。何が、はい、いやいやいや、ちょっとジュース飲み行く。あ、でちょっとコーヒー。ああ、いいな。本当徳島の阿波踊りはねすごいから、同じアホなら踊らないと損なんだから。いやもうね、やっぱり徳島でしょ。いいとこでしょ。うん、僕も徳島の小中学校出てますから、はい、いいですよ徳島。はい、石丸さん、ちょっとこれ開けて。あ、これアロマアロマですよ。徳島名物アロマコーヒーですよ。本当俺の愛した徳島のね、旬の味いきます。うわー、プレミアの味だこれ。プレミア、最近買うとそうだよ。え、当たりがついとん。これ赤やけど。うん。
これちょっと蓋して当たったんだよ。当たったんこれ。うん、やっぱりね、うん、徳島って言ったらやっぱり池田高校。いや違います、徳島はすだちと阿波踊り。違う、池田高校山彦だせ。そう、そまあ、野球ファンはね、うん、あ、俺はねここで言うけど、いつも昔から言ってみんなから怒られてることがあるんだけど、野球を禁止にしろって言ってんの。なんで？あれは戦後間もない頃に GHQ がやってきてね、うん、野球をやらすことによって三越政策ですよ。要するにスポーツとかそういう、しかもベースボールってアメリカから来たもので、日本がやるのは決まり。サッカー、そうだから、サッカーもダメ、決まり。だから江戸時代は決まりですよ。サッカーじゃないですか、決まりです。バレーボールのサッカーみたいな。だからベースボールなんていうのはね、野球ファンの人本当申し訳ないんだけど、戦後70年前にアメリカ文化を洗脳するために、それでベースボールでヒーローになってすごいでしょって文化で洗脳教育行われたの。ただね、うん、そういうこと言うと高井さん、うん、あの外国から来たもん全部、うん、コーヒーもそれ外国からじゃないですか。いやいや、これは違います。それもう飲めなくなる。いやいや、お茶にしない。いや、これコーヒーは日本の伝統。いやいや、だからブラジルとかでアドルですよ、豆。私が日本国家を制覇した時は、はい、サッカーも禁止にします。ひどいでしょ。これをねライブで言うとね、みんなガチ切れしてくんね。あの熱狂的なサッカーファンとか、うん、熱狂的な野球ファンがクラーってそれはいかんとか言って怒る。俺に怒ってくんだけど、あくまで俺の意見ね、これは。まあ僕は海外サッカー見よるけん。もちろん海外も禁止ですよ。あの、いや、サッカーぐらいいいじゃないですか。要するに俺が大統領、日本の大統領になったら、ああまず野球中継禁止。ああ、野球やったら刑務所です。でテレビでサッカー映しただけで、はい、はい、実刑です、はい、10年犯罪です。それあのね、はい、あの刑務所が満員状態になるんじゃないですか。いやいや、刑務所に工場作る。刑務所とトヨタ自動車合体させちゃって、日産自動車、ホンダ自動車とみんな機関工ですよ。はい、ということはそれで経済がまた回ります。回るっていう、あ、そういうところまで読んでるんですか。当たり前です。だから俺の中では野球とサッカーは禁止なんですね。そういう戦略ですか。そうそうそう、これただ言うとね、やっぱファンの人もいるから角が立っちゃうからあんまり言わないけど、今日は言うけどさ、野球もサッカーも禁止にしろっつって。いやでも実は狙いは安く労働者を雇って、うんうん、いやいや純粋に自分の自分のエゴです。エゴだけ。でも野球もサッカーも してたんじゃないですか。やってたから嫌いになったんですよ、やりすぎて。僕スポーツ新聞でね、スポーツ新聞買うでしょ、はい、開けたら野球ばっかなんだよ。俺ボクシングと格闘技と相撲が見たいんだよ。そのために俺スポーツ新聞買うんだけど、ボクシングも相撲も格闘技もちょっとなので、一面が野球野球野球サッカーなのよ、うん、それは昔からじゃないですか。でも昔からそう、で昔は俺もあのプロ野球ニュース見てましたよ、毎週プロ野球毎日見てました。達川の引退試合も見てました、泣きながら。あ、一緒に見てたけど今嫌いになっちゃったから。で、そうですね、今後俺の求むのは錦鯉飼育。全然話変わるじゃないですか。そうだから国民の文化ね、錦鯉飼育と、あと卓球、それを文化にさせると。そう、あと卓球、これあと魚釣り、バス釣り、これそれ、これだけ情報があふれたこの世の中でそれを浸透させるのは、うん、大統領になるしかない。厳しい大統領になって独裁政権で俺に歯向かったら刑務所、そういう国を作るしかないですよ。それを現実化させるならすぐ暗殺されますよ。そうやな、いかんな、それは行こう行こう。もう運転開始6時間ですよ。はい、今はあと何分松山まで。あと2時間ちょいぐらいじゃないかな。まだ2時間もある。うん、遠いな。徳島入ったばっかりやけどね。そうか。はい、今はどこに来ました。これ松山インター、これじゃない。ない、これ桜三里パーキング。あ、桜三里に来ました。ジュース飲む。いやいや、はい。え、ジュース、はい。お茶買ってきて。お茶飲んだら、うん、ちょっと腰伸ばしたんですよ。変わろうか運転。いや、もうちょいやけん。いいいい、もうちょいやけん。大丈夫。うん、あと30分ぐらいかな。30分。うん、そうやね。完全運転で行ってよ。夕焼けが燃えてこの街ごと飲み込んでしまいそうな
釣れるんじゃないかな。場所がいい。あんたでも釣りやらないやろ。あ、僕はね。何やろ。僕は一人でうろうろします。え松山の、ま、何一人で、まあ、リフレッシュ休暇してこよう。リフレッシュだから松山の人のいない山の中歩いたり、はい、散歩したり、はい、したらいいやん。山の中ですか。まあその辺散歩して、はい。だってこれがあなたが生まれ育った町でしょ。そうです。けどね、やっぱり山の中まではわからんけんね、地理は。まあ自称松山のシティーボーイだから、はい、シティーボーイでしょ。じゃないです。じゃないの。ちょっとそういうの言うのやめて。あ、マジで。当たり前よ。もうわかるわ。桑原中学校でしょ。違います。違いますか。まあ俺たちでも、あれだよ、 YouTuber になったってことはさ、ああもう芸能界と一緒だから、もうそれはしょうがないかなって。そうだよね。そのキャラにもよるんやな。まあまだ俺、あなたさ、地元の何、小中高生の頃の友達とかにバレとらんでしょ。バレてないけん。早くバレな。いや、それはいいわ。いや、バレた時が100万人になったらバレるから。石丸メイウェザーが100万人取ったら絶対バレるから。そうかな。でもあの、もう今って大人になったら案外すれ違っても分からんような感じになっとるわけやん。でも100万人になったら小中高生の頃の友達が見てくれる。まだ3回見つかってないでしょ。見つかってない。見つからないよ。いや、いいわ。なんで。自分からは広めん。どうして。大体そういうのってね。いやいや、だから自然によ。黙っとっても、まあ、自然だったらしゃあないよ、ね、あれ石丸じゃないって。あれ石丸メイウェザーじゃないかって。まあ知らんまやったらいいけど、自分からは絶対言わん。恥ずかしい。恥ずかしい。まあ旅の恥はかき捨てで、まああの人生って旅なんですよ、島田さんが。ああ、まあそれはそれでおもろいんじゃないかな。まあ僕よりもね、高橋さんの方がバレた方が、あの、バレてもいい、衝撃が大きいと思う。バレてもいいよ、別に。別に関係ないもん。まあまあいいわ。何が？それでいいわ。はい、バレたいね。うん、菊池は結構今あの視聴者の人が、あの東海道歩いてるとか吉野家とかホームセンターで見つかっとるでな、あれ。あ、そうだ。うん、すごいね。まあね、有名人やね。ちょっとした、まあ、有名人までいかんけど100万人いかんと。でもあの似とる人っておるやん、たまに。そうやな。妙にそういう人と間違っとる可能性もあるよね。まあね、うん。いい空気やね。まあね、やっぱり空気も違う、いろいろ場所によって。まあ愛媛はやっぱいい、うん、いいんかな、やっぱり地元やけん。そうそうそう、ちゃんとターボーさん、どうも。どうも、ターボーさん。ターボーさん、顔出し OK ですか。あ、OK です。一応、菊池さんの師匠ってことで、今回、あのキャンプバス釣り旅で、ずっと今、撮影しながら旅してきたんですね。で、これ、ターボー、あれ、かっこいいですね。そう。あれ、あの竿をくっつけるやつやっちゃったの。そう、やっちゃってるね。